先生の入場です。あ、こんにちは。よろしくお願いします。今日は中途半端な時間にお越しいただきありがとうございます。本を、皆さん読まれた方は手を挙げていただいていいですか。まだ読んでない方は読まれた方は手を挙げていただければ、それに合わせてこれから読む人だったら本に書いていることを丁寧に言わないといけないんで、もう一回手を挙げて、読んだ方手を挙げていただきます。あまりいないという体ですね。じゃあ何が書かれていたかと関係ありそうなこととか、45分間ぐらいしたりするんですけども、本をですね、今回の本不思議な感じで書いたんですよ。実はいつも本って僕書くの早いんですよ。前回の本1ヶ月本とか書いたりするんですけども、今回3ヶ月ぐらいかかってしまいまして、書けなくなって なんかこうやっていくと、あれってなんか知らないこと出てくるんですよ。で、今回の最初は五感を研ぎ澄ますと体が良くなるっていうやつだったんですけども、稽古しながら書いてるので、最後の方に書いた体が止めると力が奥が出るとかって書いてあるんですけど、体の内側の力ってあるんですよ。でそれを書き終わってちょうどここ 2,3 日だんだんよく喋ってるんですけども、僕も書いた時ちょっとそこ少し書いてると深く分かってきたのは、僕グレイシー柔術とも最初やって、でいろいろうちの先生と仲良くやって、その後は柳生シンバ流っていうのをやって、2つ柔術基本的にやってるんですよね。2つ柔術ちゃんと人やった人って意外といないですよ、調べてみると。でその中で柳生シンバ流の心の目って書くんですけども、心の目って何みたいなのあんまり考えてなかったんですけども、で 本書きながら書き終わって、自分でいろいろ意識と無意識っていうのが今回の本のテーマなんですけども、心の目ってまあ見えないやつじゃないですか。じゃあ無意識の方かなみたいな思ってくるんですよ。人間って意識と無意識って言ってね、同じ柳生で柳生新亀流ってあるじゃないですか、あるいは新しい亀って書くんです。心の目、新しい神、影みたいな感じで、新神流ってその前は神の影なんです。神の影って書くんですよ。神の影って何みたいな感じですよね。でその前、柳生できる前は影流なんですよ。で皆さんあんまり多分僕も含めてそういうの深く考えないと思うんですよ。この世、ね、流儀の名前だからそれ一番大事な何かのメッセージですよね。どう考えても影って何だろうな、何だろうなっていう、で本を書いてあるので、でメインテーマは五感なんですけども、五感の前に人間って僕たち生きてるじゃないですか。意識ですよね。僕らの行動って基本的に意識で、今座ってるも意識じゃないですか。でも座り方って結構違いますよね。みんな座るっていう同じ椅子に座ってるけども、座り方変わりますよね。それ無意識なんですよね、どう考えても。でこれはほとんど無意識ですよね。組んじゃうの、で組み替えるのも無意識じゃないですか。意識で座ってるんだけど、無意識は自分の意識を超えて働いてるんですよ。組まないと思って組んじゃったりしますよね、人間って。ちょっときつくなったらでほどいたりとか、でもっと言っちゃうと、今座って僕の話を聞いてるんですけども、それは自分の意識じゃないですか。でも今呼吸は無意識にしてますよね。もちろんそう。自分の生命活動って意識じゃないですよね。お昼に食べたものまだ消化してるかもしれないし、消化が終わってお腹が空いてくるかもしれないし、今もう爪とかも伸びてるわけですよ。実は伸びてますよね。伸びなくならないですよね。細胞一個一個が自分の意思を超えて生きてるんですよね。それがまとまってるのが僕たちじゃないですか。これ亀じゃねえ。光と影でいうと、自分の意識が影を動かすんですけども、でも意識を支えているのは実は影なんです。で、影を働かすもう一つの存在が意識と無意識なんですよね、結局。座ってる形っていうのは何が影響するかというと、まず今の多分自分の体調なんです。
元気ある人はこうだし、偉そうな心だとこう座るじゃないですか。はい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 。でこれも意識でもないですよね。なんとなく潜在意識みたいで、偉そうな人ってこうなるわけですよ。でなんかちょっと調子悪かったらこうなってみたいとか、はいはい、そういうのを今の医学でも、あこれマイク喋ないよ、ちょっと聞きましたね今 の医学でも科学でも意識の部分で実はやってると思うんですよね。体が調子悪い時にその症状に対して何とかする。でもその出る原因って意外と分かんないですよね。多くの人悩ます腰痛ってなんでなるのって言ったら、お医者さん聞いても実は分かんないですよね。肩こりってどうしてなるの。じゃあ心の問題、最近特にコロナとかでマスクは関係あることか分かんないですけど、うつ病ってすごい多いじゃないですか。どうしてなるのって実は分かんないんですよ。で治し方も当然分かんないですよ。で結局そういうのの原因っていうのは分かんないんだけど、昔の人ってうちの先生とかは、いやうつ病ガッて入れるのが多いんだって、ができないですけどね普通は。でも今コロナですごい大変じゃないですか。でも戦国時代多分もっと大変ですよね。もしかしていきなり行けとか言われて行かなきゃいけないし、攻め込んでくることもあるんだから、現代の日じゃないんですよ絶対的に。ちょっとやばいっていうのは、あとは食料の備蓄もできないから、もう戦が起きちゃって備蓄なくって、もう畑仕事もで死ぬんですよね。でも意外と平気だったみたいですね。それは体を使っていたのがあって、それが意識と無意識をつなぐものの一つ、五感なんだよ。五感が働くと体っていうのはちゃんとしてくる。みんな誰も気づいてないと、ここで普通だと思ってるじゃないですか。普通に暮らしてると思ってるじゃないですか。それは意識の上なんですよ。意識の上では普通に暮らしてると思ってる。無意識っていうのは多分いろんな体の状態に一番関係するのは無意識なんです。すごい調子よくなりたいと思うじゃないですか意識で。慣れたら誰も苦労しないんだよね。誰も苦労しないんだよね。悩み消したいなと思って意識で消せたら苦労しないんだよね。意外と重くなりますよね意識でやると意外と辛くなったりすること多いじゃないですか。でも何かのきっかけでふって晴れるのってほとんど無意識なんだよ。でそれのもっと簡単なやつをちょっとやってみると、例えば手をこうやって上げるじゃないですか。今皆さん非接触でやってみますよね。普通は一生懸命もっと頑張ろうとするわけですよ。どこ意識しなさいとか。とでもちょっと僕これ外してやると、ちょっと見てくださいね。こうするやつ、今マスクしてるじゃないですか。でディスタンスだからこうやって上げてくるじゃないですか。これ外すと上がるんですよ。ちょっとやってみてください。上がる人もいるし上がらない人も。上げる状態のまま、上げる状態意識すると、ここで休んじゃうと上がらないんで、こうやってスッと上がらない人はもう一回上げてみてください。そのまま上がってくる人多いはず。上がってきますよね。はいはいはい。これが一つ、呼吸と体ってすごい関係するじゃないですか。マスクしてるけど意識的には慣れるからもう関係ないんですよ。そんなにきつくならないですよ人間っていうのは。でも体は結構違うんですよ。ねじってこうやってもいくんですよ実は。人間っていうのは強くて弱いんで、即死しないようなストレスっていうのは消すんですよ意識が。なんでか辛すぎるから。それよく変な匂いがするなとか部屋に入って思うじゃないですか。その時って変だけど、人間の鼻っていうのは危機管理のために一つあるので、大丈夫だったら消すんです。それいつまでも気にしてて、もしも火事になったら分かんないからね。でも体は微妙にいろいろなってて、例えば帰りでもいいし、帰り恥ずかしかったらちょっとお家の近所でもいい。例えば手上げたら体ねじるって分かりやすいんで、肩上がんなくなりますよね年取るとか。後ろ振り向くのも体ってきつくなってくるんだよね。でそれを例えば目の前の家でもいいし、ビルとかだったら持ってるんですけど、ビル見て上げるんですよ。もう上がんないわけですよね。でも空見ると上がるんですよ実は。同じ体勢で実はそうなの。人間っていうのはそれは自分の意識じゃないですよね。どこで暮らすかっていうのが大事で、これが僕は2つの充実やってて、2つの充実がだんだんやってつながってきて、気づいて五感とかになったんですけども、影じゃないですか。影
っていうのは自分の意識の影が体だし、地球の意識と体の影ってつながってるんですよ。なんでこれ気づいたかっていうと、もう一つの呪術、グレイシー呪術ってあるんですけども、それをもう僕ずっと1995年最初に行って、その一番最初の時に最初に教えてもらったのがグレイシー呪術ヒストリーみたいなやつで、グレイシー呪術っていうのは僕の世代カーリー・グレイシーっていうんですけども、ガスタン・グレイシーに日本人の呪術家の前田光代先生がとってもよくしてもらって作ってもらったっていうんですよ。でこれはね、いろんな説があって、秘伝とかでもいろんな説があるんですけど、僕直接聞いたやつなんで、それは僕の中で真実なんですけども、でその時何も返すものがなかったから、そのガスタオルの長男のカーロス・グレイシーっていうんですけども、カーロス・グレイシーに充実を伝えたっていう。これだけ語っても多分時間いっぱいいっぱいになっちゃうんですけども、前田光代先生で行動科の柔道家なんです。行動科の柔道家で、なんでグレイシー柔道にならなかったのかとか、もうそこからしても多分明日まで語れる内容なんですけども、それでカーロスが常々言ってた言葉があって、人間っていうのは自然から多くの力をもらうんだよって言ってました。で一番最初のですね、グレイシーダイエットと食べ物からもらう力っていうのは特に大きくて、グレイシーダイエットっていうのは簡単に言うと食べ物の組み合わせなんですよ。これとこれを一緒に食べたら良くないとか、そういうやつなんですけども、その時に聞いて、もう1930年近く経って本書いて分かってきたのが、前田光代先生コンネコマに充実を習ったカウロスは充実が大好きになったという美しい話だ。それで一生充実に捧げる覚悟をしたんです。でカーロスは人は自然から力をもらうということを知ってたから、もしかしたらこれ前田先生が言ったかもしれないですけど、リオから車で2時間ぐらいのテレザポレスという山の綺麗な山があるんですよ、に家を建てたんです。24部屋で家を建てたんです。でそこでずっと日がな充実をやってたのがグレイシー充実の始まりだっていう、いい話だなと当時思ってたんですけども、だんだん僕も大人になって子供も社会人になったんですけど、そのお金どっから出たんだみたいにようやく気づいたんだろう。だって24部屋の家建ててるんですよ。しかも自宅じゃなくて2時間離れたところで、自然から力をもらうからって言って、でそっから先が僕聞いてて腑に落ちてきたのが、で一日中で一族が集まる、そこがグレイシー呪術の始まりなんで、庭にマットを敷いて練習を朝から晩までずっとしてたっていうことで、冷静になって考えると24部屋の家建てて仕事しないでみんな養う金もあるよね、なんで道場建てないのみたいな。でカールさん自然から力をもらうことを知っていたっていうわけですよ。でこれは批判でも何でもなくて、グレイシー呪術その怪我しない時ですよ。でブラジリアン呪術とか他の格闘技って怪我多いですよ実は。僕気づいたんですよ。人間は環境によって動きが変わるわけですよ。自然の土の上にマット引いたぐらいのところでできる寝技の動きっていうのはもともとできる動きでできてる。グレイシー呪術でマットの上でやっちゃうとできない動きができだすんですよ。そうですよね。山道を歩いてたらそんなに体で壊れないんですよね。でも陸上のものすごい速く走るようなところで走ると速く走るけど実は壊れるんですよ。そういうこと、これ気づいたもう一つの話が柳生新眼流で、うちの師匠の島津先生がポッと教えて、たまにいい話、たまにいいです、いつもいいお話だけど、たまに僕の心に響く話があって、これ聞くとね、だんだん染み込んできて明日の朝まで語れるんですけども、江戸時代において柳生新眼流の型があるんですよ。型は効力を失ったっていう口伝があるんです。その理由は、皆さんの江戸時代ってすごい体力があったとか思ってるじゃないですか。で実際今よりはるかにあるんですけども、実際の武術の世界だと戦国時代でやったじゃないですか。あの時代に比べるとものすごい体力もしてるし、江戸の時代って270年間平和が続いたじゃないですか。外食産業とか日本で初めてできたぐらい豊かになってるんですよ。街並みも綺麗になって、それで稽古すると、だから同じ稽古が機
かなくなってくるんですよ。で何をやったかというと、それがゆえに野毛猫を始めたと。で野毛猫は僕も宮城県出身なんで大体わかるんですけど、宮城県の北の方なんですよ。宮城新流ってそこに北上川とかって山とかなんですよ。でどこでやったか、わざと外の斜めのところでやったって言うんですよ。斜めの場所でやるとものすごいバランス取るじゃないですか、立ってるだけで。そこで動いて初めて肩の効力が出たっていう。要するにだんだんつながってくるわけですよね。自分の格闘技の経験、あと体に関する性質とかも格闘とかもやるん で人間っていうのはここだとどうしてもこうなってくるんですよ、楽だから。でちゃんと話してるとこうなんですね、意識でも。でもふってこうなるのは自然にないぐらい楽だからですよ。こういうふうにだからこうやりたくなるんですよ。ここに例えば一個こう手とか置くとだらっとするときついから、だからこうなってくるんですよ実は。人間っていうのはなんかまっすぐになりますよね。2本手入れるともっとまっすぐになる。こういう感じ。ちょっとやってみようかね。お尻の下手入れる。この辺ですね。とりあえずまっすぐになるしかないですよね。はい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 。これが武術の型の意味なの。環境、人間ってもともと猿と一緒だから、外で動いてれば武術の稽古しないと絶対強いんです。うち千葉なんで、うちの生徒は聞いた話で、千葉が動物公園ってあるんですよ、動物園ってあって、そこでチンパンジーが怒ったらしい。怒ったんですよ、飼育員に対して。チンパンジー小さいじゃないですか。怒って、格闘技の技じゃないんですよ。ただ足に抱きついたらしいんですよ、ガーってやって。何が起きたかっていうと、関節技じゃないんですよ、足が砕けたんですよ。動物園の猿って野生から弱いですよ。おそらく弱いですよね。野生の強いですよね。野生の猿運動しないですよね。サプリも取ってないですよね。お医者さんもいないし、スポーツトレーナーもいないし、もちろん武術なんかやってないじゃないですか。だから人間って多分それぐらいの力をもともと持ってって、これ僕の想像ですね。文明が進んでいくとだんだん楽になるじゃないですか。でもそれは意識の上では楽なんですよ。でも日常の動きがここで動くのと山道歩くのは違いますよね。それが人生かけるだったら変わってきますよね。それに昔の人は、それ今ほど驚いてない人が気がついたんですよ。おそらく気がついたんですよ。便利になると向かうことがないって気づいたんですよ。意識と無意識で、意識の上ではいいけど体が今ほど衰えてないじゃないですか。なんかおかしいなって人がいて、それの解消法が多分武術なりヨガだったって僕は読んでる。で実際に嘘か本当か分かんないですよ。実際この原理だと体は良くなるんです。で江戸時代において効力失った闇神眼流を江戸時代よりもいい環境で僕らの体でやると意外と効いてないはずなんです実は。意識の上ではすごい強くなったかもしれないけども、でそこで動かない場所で筋肉って動かせるんで、筋肉だけ働くと体って悪くなるんです。でそれちょっとまたやってみましょうね。こんなのでだから本当に体って変わるわけですよ。すごく面白くて、一生懸命やって絶対動かないんで、これで動くんですよ人間って。その首筋、あとここ脇、あと骨盤ですよ。そのあたりは自分でやったらそんな失敗ないです。あと五感で言うと、目は例えば今こうやったら動くんですよ、誰でも。ちょっとやってみましょうか。ねじってもういかないんだけど、こういうふうにすると要するに視覚が変わるんですよ。ちょっと集中するから動きますよね、それだけで。でしたら今度視覚もっと変えるには、こうやって上に上げていくと広まるからもっといくはず。上にこういうふうに広げるように動きますよね。であんまりやると壊れちゃうんで、急に使ってなさすぎるから。これも筋トレと一緒なんですよ。いきなりやると壊れちゃうんだけど、これはもともとあるものなんです。筋肉って割とつけるものじゃないですか。もともと動くけど動かなくなったところなので、これ本買うと実現体験でいいんですけど。で、こういうの何でもいいんですよ実は。じゃあ、質疑応答に入りましょうか。なんか質問なければこのまま書いてしまいますが、はい。今日のお話聞いて、よく昔空手の大山先生とか山ごもりしてた話を思い出しまして、
で90年代に入ってもなんかヒクソン・グレイシーって日本に来た時試合の前山盛りしてましたよね、で当時その記事とか見てこれ何のためにやってるのかなと思ってて、なんかこんな山にこもってるんだったら設備が整った道場で練習した方が絶対試合有利だろうって思ってたんですけど、今日の話聞いたらちょっとあの山盛りって違う意味があったのかなって思うようになったんですけど、平先生から見てそういった山盛りとかってどういった考え方してるのかって。一つ僕あの山にこもるのは大変なんでやらないですけど、僕船橋なんで、あの今日もあの割と日本の原風景みたいなとこが一部にあると団地と団地があって谷みたいなのある実は、でそこを2時間ぐらい動くと疲れるじゃないですか、あの食後の感じあるじゃないですか、後味がいいんですよ、 やらないと分かんないです。運動ってなんか疲れるじゃないですか、なんか違くて、で今日もあの朝行ってきたら恐ろしいことが出てて、なんか神々とかあるじゃないですか、はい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 、それが出るんで注意とか、そこやべえやべえって思いながらそういうやってみると分かるとしか言いようがないですよ。同じことなんだけど、さっきのでもちょっと運動変わったじゃないですか、自然の中で生きてると意識しながら本当に変わるんですよ。だから自然と共に暮らすようにできてるから僕らもあるんで、意識で便利だからっていうのを違うんですよ。大山総裁ってやっぱそういうのすごい人なんですよね。ヒクソンは要するにあの前田光雄先生がカールスの教えで自然と共にっていうのを習ってるわけだから、一つのジャンル作る人ってやっぱ感動は違うんだと思うんですよ。なんでだってあの時代山盛りしなきゃいけねえのみたいなあるじゃないですか。でも感覚的に知ってるんだよ。あと大山さんの総裁最近 MX で空手負けじゃないですか。ああやってますよ、はいはい、あれどこまで持ったのか分からない満州から来たっつうんですよね。満州ってあのモンゴル近くて来たら結構なこういうとこですよね。でそれでこっち来たらおかしいと気づいたとこあるんですよ。そうです。これで話したのでね、僕のその自然のやつでビルトルコマネージャーで、いろんなその本に書いてあるその自然との話ってビクトル・コマ先生のものすごいいいヒントになって、コマ先生も満州なんですよ実は、戦争の時にでこっち引き上げてきて、大山総裁も満州じゃないですか。で実は戦後に横浜で柔道の練習とか一緒にしてるんです2人。そうなんですよ。でそれはコマ先生からお話聞かせて、俺空手は勝てないけど柔道投げたぞとか言って最後に言わせるんですよ。そうです。昔の人は多分すごかったじゃないですか。大山総裁もだから何が古賀先生が勝ったすごいじゃなくて、苦手な柔道でちゃんとやられても練習したのってすごいなって話なんですよ。みんなだから失敗を恐れないってことですよね。でいつまでも多分負けて平気でもないと多分結構絶対強くなったはずだから、こんな感じで、だから僕のアドバイスとしては失敗を恐れないけども失敗に慣れてはいけないっていうことで終わりにしなろうかなと思います。本当にありがとうございました。今日は飲み屋閉まってるんでとっとと帰りましょう。本当ですよね。じゃあ、はい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。